迷子声優、ヨンリやひなさんを語りたい。アニメ、バンドリアベムジカの放送を記念して、迷子、高松智里の声優、ヨンリやひなさんの解説動画をお届けします。ざっくりとにはなりますが、ヨンリやひなさんの魅力をお伝えできたらと思います。お話しするテーマはこちら。ヨンリやひなさんの概要と基本情報、声優になるまでのようちゃん、声優になったようちゃん、高松智里の体現、最後にともりちゃんとの共通点を少しだけお話しします。敬愛の念を込め、愛称で読み上げさせていただきます。ようちゃんは奈良県出身の人気女性声優。バンドリ、ガルパでは物事の感じ方がちょっと独特で、お絵描きがめっちゃ上手な迷子のボーカルと作詞担当、高松智里ちゃんのキャストを務めています。3月26日生まれのお羊座、剣道で礼節、つまり思いやりの心を学び、智里ちゃんと共通した趣味はお絵描きと歌。迷子での披露はあまりないですが、特技はダンス。小5から中3までダンススクールに通い、キャリアは10年以上。好きなことはお芝居。後に詳しくお話ししますが、ようちゃんにとってお芝居はかけがえのないもの。しばしば、ようちゃんはみかんちゃんのように憑依型の役者と評されますが、本人の段ではそうではなく、キャラクターを自分とは別の存在として捉え、気持ちや考えを代弁するスタンス。だから、ようちゃんは自分の声優としての演技をお芝居と呼んでいます。2024年3月9日に第18回声優アワード新人声優賞を受賞。同年12月には1万字インタビューで声優グランプリの30周年記念を飾ります。今回はそんなようちゃんがバンドリ声優になるまでの軌跡を時系列でお話しします。ようちゃんが声優になるまでをお話しします。ようちゃんは中学生までは人見知りをしない子で、学校だけでなくショッピングモールのキッズゲームコーナーでも一人で遊んでいる子を見かけたら自分から進んで声をかけて友達になってあげるアンナちゃんのような明るい子だったそうです。好きなことは友達と一緒にいること。誰それが誰それと遊びに出かけると拗ねてしまうほど友達のそばに一緒にいたい気持ちが強い女の子でした。アニメ好きの友達がきっかけでアニメと出会い、中3の時にフェアリーテールにハマり、声優が気になるようになります。時は流れ、高校受験が終わり、お母さんとのお出かけ中にようちゃんはふと口にします。誰にも聞かれていないと思っていたようちゃんの独り言でしたが、お母さんは娘に一言だけ返事をします。ようちゃんにとって声優は遠い存在で目指していいものだとは思っていませんでした。けれどお母さんの応援とお母さんの妹が声優だったことを知り、ようちゃんは声優を目指すようになります。春、ようちゃんは高校に進学。けれどそこである経験をします。それは後にようちゃんがインタビューでトラウマと一言だけ語る経験。ようちゃんは声優をより強く目指すようになります。高校卒業後は声優になる夢のため上京。けれど上京しても何もうまくいかず一歩も進みません。奈落は思いのほか深く、ようちゃんはある時自分の欠陥に気づいてしまいます。ようちゃんの声は息の強い性質をしていました。声を録音することを生りとする声優にとってノイズの影響となる息の強さは致命的な欠陥でした。奈落の底はまだ見えず、ようちゃんは次に自分のこれまでしてきた演技の方向の間違いに気づいてしまいます。2年、3年とただオーディションに落ち続ける日々だけが過ぎていきました。ようちゃんが声優を目指し始めてからすでに5年が経っていました。
転機となったのは2020年4月。ようちゃんはついに、青鬼プロダクションのオーディションに合格、ジュニア枠での所属を果たします。青鬼プロダクションは、ウィキペディアによれば、1969年に設立された、日本初の声優事務所です。声優界隈の最大手との呼び名も高く、バンドリ声優のアヤネルと、D の称号と D の称号が所属しています。声優となったようちゃんが、初めて獲得した役は、キセコ犬、シンジちゃん。ようちゃんはその時の喜びを、こうお話ししています。And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? 以降、ようちゃんはセレステ、ウマ娘、僕やばなどの人気作でメインキャストに抜擢。5年かけて獲得した透明感のある声とその声を生かした演技で業界の評判となります。しかし、その声を失う出来事が起こります。それが迷子、高松智との出会いでした。このチャプターではようちゃんがいかにして高松智と向き合っていったかお話しします。ようちゃんがともりちゃん役を獲得したのはオーディション。このオーディションには次のような逸話があります。もっとともりちゃんのことを理解したいっていう思いで歌を1曲作ったんです。1曲歌わせていただけませんかってお話ししたところ、あ、ぜひみたいな感じでオーディションで作詞作曲歌唱を即興するようちゃんの必死さ、初めて知る方は驚いたのではないでしょうか。しかしようちゃんにとっての苦労は合格の先、つまり高松智を歌わせることにありました。ようちゃんを待っていたのは再び開いた奈落。チャプター2で触れましたが、ようちゃんはもともと声優業には致命的な声質をしており、それを5年間かけて肉体改造し、唯一無二の透明感のある声を獲得。声優という世界で必要とされる存在になることができました。けれどその声は予想外に繊細で、バンドサウンドの中では書き消えてしまいました。致命的でした。歌い音程を合わせる以前の問題でした。運営からは迷子お披露目となるファーストライブまで1年以上のバンド連の期間が与えられていました。しかし圧倒的な音楽力をコンセプトに黒のミュージシャンを要所に編成したムジカやラストは異なり、迷子のコンセプトは次世代のポピパ、つまり成長するリアルバンド、オーディエンスにリアルな成長過程を届けるため、キャストは意図してバンドや楽器経験の浅い人員で編成。リアルバンドの講師陣は限られた時間の中では当然ボーカルより楽器隊へのフォローを優先します。現場はようちゃんの致命的な状況を知り、個人レッスンをします。けれどそれすらようちゃんを苛みました。迷子のプロジェクトはブシロードにとって2つの大きな意味がありました。一つは 6.5 周年を迎えたガルパにライト層や若年層のユーザーを取り込むこと、もう一つは次世代を担うリアルバンドを作ること。発足からアニメ化を念頭に置いた一大プロジェクトであり、アニメ制作会社ほか音楽、ゲーム、グッズ、イベントなどの各企業と各関係者のタイムテーブルは敷かれており、歌えないからを理由に簡単に投げ出すことはできません。しかし事情が事情、おそらくボーカルの声が書き消えるのは運営側も想定外で、ようちゃんがともりちゃんのキャラクターイメージや歌唱イメージについて変更の相談をすれば何らかの調整が行われたことでしょう。けれどようちゃんは託してもらった高松智というキャラクターの全てを
諦めませんでした。状況を打開する方法は一つだけありました。それは声を壊すこと。I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. 託してもらったキャラクターに一生を捧げたバンドリ声優、それがようちゃんです。最後にようちゃんとともりちゃんの共通点を少しだけお話しします。それは世界に自分はいらない存在だと感じていたこと。心理学的に自分はいらないとする感情はこうありたいと願う自分の理想と世界が差し出す現実とのズレが生むストレスと孤独感とが合わさった時に生まれるのだそうです。良い解決方法が一つある。それは発信すること。発信は歌や絵など創作を披露することでも良いし、自分の考えを SNS で伝えることでも構わなく、発信することで誰かに自分を見つけてもらい、受け入れてもらい、居場所を見つけることが大切なのだそうです。ようちゃんがなぜ自分の大切な声を壊してまでともりちゃんのすべてを受け入れたのか。それは多分この世界で君はいるよと言い続けていたいから。